ちょっと油田がやばいよね、これ。集まりすぎ。あとどれくらいあるんだ？これ今、完全に油田止まってる状態だろうけど。どれくらいあるんだろう。これ。やばいな、こんな下になってんだ。どうなってんだろうか、この下が。見てみたい。どうしよう、直下で掘る、まあ、仮に今死んじゃってもそんなに大事なものは持ってないから大丈夫。この下がどうなってるのか知りたい。よっしゃ、じゃあここで行こう。でこういう時に限って石炭出てくるんだから、もう石炭見つけたら掘っちゃうって。2マス、お、3マス、あ、なんじゃこりゃ、超あるじゃん石炭超あるじゃん。全部ダイヤにしてやるからな、責任を持って今石炭手に入れたからあんまり死にたくないな。まあ洞窟はない。おー、砂利か。よいしょ、砂利がある。うちは落っこちないと思う。わー、水の音。お、なんだ、お、びっくりした。ええ、待って、え、動かない、動けない、動けない、え、動けない、なんで、溶岩？え、溶岩からは離れ、え、ちょっと待って、なんで動けないの？え、なんで動け、え、こんなに広いの？ちょ、待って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 、こんなに広いの？油田って、っていうか動けない。やばいやばいやばい。ああ。あ、大丈夫だ。物は燃えてないくて、ちく。ええー。いや、え、マジ？あんな下大きながっぽり穴が開いてて全部油田なんだ。でも溶岩があったけど火燃えつかないんだね、あれはね。マジか。な、すごいな。ちょっともう一回行ってみよう。ほ。あー、ダメだ、もう。浮上できない。なるほど。こんなことになってんだ。油田やばい。すごい量を下空いてた、あんなに。上に出てるのってほんの一部じゃん。で、卵は？お、一個か。このペース。このペースかかるな、こりゃ。いやー、でも。じゃあ、あのタンク全然足んないわ。もう一あのタンクくらいあってもいいかもしんないぐらいじゃん。なるほど。こんにちは、こんばんは。赤髪の友です。豆腐工場作りの続きをやっていきたいと思います。前回はこの鶏ちゃんを集めてきて、卵集め機を大9個作ったんですけれども、ちょっとね、効率が悪いっていうか、小鳥が死んでしまうっていうね、ことになってしまったんで、ちょっと、アドバイスコメントを何件かいただいたんで、早速実践してみたいと思います。ちょっとね、寝とくか。このね、水がね、必要なくて、ホッパーの上に直で乗せちゃった方がいいっていうことで、仮に作るとしたら、ここに作ろう。どうしよう、まあ、これくらいかな。で、ここにホッパーをトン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 って置いて、ここにチェスト置いとけば、もうそれで終わりみたいな感じらしいです。確かにこれホッパーがない時のやつだったのかな。それは早いわと思ったんだけど、ホッパーを使うよりかはビルドクラフトが入ってるんで、この黒曜石パイプをポンポンと置いていって、あ、ここからノープランだった鉄のパイプを使っていこうかな。こっちに出力、こっちにやれば、ここに入った卵が全部ここに出てくると、そういう寸法でございます。鳥ちゃんたち、鳥ちゃんたち、こっちへおいで、こっちへおいで、さあさあさあ、こっちへおいで。お、来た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 、いいぞ。あー、しまった、もっと遠く距離を離れなければ。さあ、こっち乗って。え、あ、鶏ってその隙間入っちゃうの？やっぱこれホッパーじゃなきゃダメなのか。
あ、そうなんだ。チェストに向かってつければいいのか。これに向かって1回、2回、3回ってやればいいのか。で、こうしてこうか。こっちこれ、お、来そう来そう来そう。あ、来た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 。全部入れ、こっち入れ、こっち入れ。よし、入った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 。入って、ほ、で、こっちをほ、ほ、ほ。よっしゃー、捕まえたー。ふぅ、やっと捕まえた。で、これでそこで卵を産むと、ここに自然にポッポッポッと入るわけですね。適当に今アイテムをこう入る。で、ガラスがここに来る。あー、オッケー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 。ちょっとアイテムを整理整頓しとこう。あ、そうそう、焼き豆腐でドアできるのかなっていうコメントがあったけど、あ、できる。あ、綺麗だな、オレンジ色で。焼き豆腐ドア、どうでしょう。じゃん。あー、チェッカー柄いいね。焼き豆腐、焼き豆腐いいな。焼き豆腐の柄綺麗。あ、手で開くんだ。へえ、あ、これいいっすね。焼き豆腐の柄いいな。こんなにあるんだ。へえ。さーてと、よし、どうでしょう。はっ、綺麗だね。いいね。ずんだ豆腐の床と卵豆腐の床。おー、いい感じいい感じ。これ杏仁豆腐の半ブロックにすれば、もしかしたら白くて綺麗なブロックになるかな。杏仁豆腐がまだできないんだよな。宝箱からのドロップらしいんだけど、宝箱まだ一回も開けたことないからちょっと残念。お、お、これで増やせそう。鶏、また子鶏生まれたか。あ、生まれた生まれた生まれた。全部で5羽になった。で、卵がさらに手に入る。あ、いいね。ちょ、置いとこう、これは。あとはいちいち魚取るのがめんどくさいからな。魚も自動で釣ってくれるようなマシンが他のモッドにはあるんだけど、まあおいおい考えましょう。さて、今回は残りの時間を使いまして、ミスリル豆腐を作りたいと、あ、探しに行きたいと思います。こういう高い、雪が張るような高い場所にあるらしいです。ミスリル豆腐鉱石っていうのは、今まで何回か手に入れたことはあるんですけど、これかな、ミスリル豆腐インゴット。これがね、いっぱい必要なので、いっぱいって言っても倍にしちゃうんだけど、粉砕機があるから。これで豆腐工業の新しいマシーンが作れるようになるようなので、これを探しに行きたいと思います。ん？あ、そっか、今ハロウィンだからか。あ、消えた消えた。そうか、ハロウィンだからゾンビがハロウィン仕様なんだ。あー、いいものを見た今。そうだそうだ、みんなはハロウィンの仮装とかやりましたかね。赤髪の友は昨日、もう動画でこの時間、これを投稿される頃には投稿されると思うんですけど、赤ペンラジオとね、実写チャンネルの方でドラキュラのコスプレをしてみんなに見てもらったんですけれども、おー、いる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 、来たな、ハロウィンゾンビ。おい、弱い弱いな、かぼちゃをかぶっていてもないかな。ミスリル豆腐鉱石ないかな。あ、あれじゃない、あったあったあった、この白いの、この白いの。しかし取りにくい場所にあるな、これは。難易度高えな、これは。他にはないか。あれだけか。あれあれあれ、あれが欲しいんだよね。なんて、なんて取りにくい場所にあるんだ。ブロック一応、あ、丸石があるか。丸石積んでいくか、じゃあ。おおおおおおお。これ奥にもう、もう2ブロックくらいあるといいな。ついた。これです。これが、魔法の豆腐の鉱石。よいしょ。まあ、過去に掘ったことがあるんですけども。2個しかなかった。ここら辺掘ったらなんかないかな。えい、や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 、ないか。ゼロ、ゼロ。あっちに出てしまった。あっちに出てしまったか。とりあえず反対側からも見てみるか。あ、どこにあったっけ今。あ、あったあったあった。これか。それ、それも取りに行こう。じゃあ、お石を。どこだ、ここら辺。あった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 。
ないか。1個だけか。さらにここら辺にもありそう。あ、あったんじゃない？これ。あ、あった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 。これもあった。よし、なんかいっぱい手に入ってる。これこれいい。続けてやれ。ないか。よいしょ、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 よいしょ。あれ、あーたった。おーっと、そこつながってると思った。つながってないのかよ、ここ。びっくりした、今。まあ、落ちても死ななかったろうな、これ。一応、鎧つけてるから。びっくりした。ていうか、一個しかないじゃん、じゃあ。あれ、取れた、今。怒った今、怒ったかな、取ったかな。4個。あー、落としたな。取りに行かなきゃダメか。ここら辺？うわ、スケルトンとか、匠とかいる。あーったあった。5個。よし。手に入った。5個あればいいか、とりあえず。よし、じゃあそしたら帰りまーす。これぐらいあれば、新しいメカ作れると思うし。5個だから、粉砕して10個になる、ね。さあ、拠点に帰ってきました。これを、粉砕、あー、せっかくの工場なのに、早く屋根つけないとな、これ。むむむむむ。あ、雨だと発電されないのか、これ。減る一方か。まあいいや。よし、じゃあ。粉砕機で、ミスリル豆腐鉱石を粉砕します。そして、これがあれば倍の量になるので、10個。OK。あっちのミスリルインゴットも取ってこよう。これは塩でね。よし。ルナの粉。ミスリル豆腐とシルバーダスト。シルバーダストってなんだ？クラッシュドゴールドなんとかっていうのをサーマルコンフューフュージュっていうとなんとかなんとかっていうのに入れるとこれの2つができるんだ。ゴールドダストとシルバーができるんだ。このシルバーを使ってルナを作るのか。難しいね。魔法回路とミスリル豆腐鉱石の歯車を使うと豆腐パルバライザーっていうのができると。豆腐コンパクターも作りて、あ、なんか超いっぱい作りて、いろんなの。どっちにしよっかな。豆腐パルバライザーと豆腐コンパクターってなんだろう。これ粉砕機と圧縮機かもしんないな。とりあえずこっち先に作ろうかな。火打ち石とミスリル豆腐歯車が2つと、あと豆腐マシン筐体と魔法回路。 OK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  で、魔法回路を作るのはレッドストーンとソルインゴットで、ソルインゴットを作るためには、ソルインゴットの作り方は、あったあったあった。ソルインゴットは焼けばいいんだね。これをソルの粉にすればいいんです。ソルの粉の作り方はミスリル豆腐の粉とゴールドダスト。ゴールドダストってどうやって作るんだ。あー、こ、うん、うん、あ、金のインゴットをこれにしてもいいんだ。金のインゴットをこのメクリエイターってあるよね、にしてもいいし、これ、あ、これ作んなきゃダメだ。そしたら銀の、これが銀の元になるんでしょ。これを粉砕機に入れるんだ。なるほど。そうすると金の粉になるわけだ。さあ、入った。10個になった。で、この金のインゴットをガンガン入れちゃおう。じゃあ、えい。なるかな。なった。ゴールドダストになった。で、このゴールドダストと今取ってきたミスリル豆腐で、おお、ソルの粉できましたね。で、ソルの粉を焼くとインゴットになる。おお、濃い。これが、おお、ソルインゴットになった。やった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 。ソルとルナだから太陽と月って意味なんだろうな、これきっと。で、ソルインゴットになったら、レッドストーンとソルインゴットで、おお、魔法回路、手に入った。魔法回路、魔法回路までできた。おお、魔法回路までできた。あとは火打ち石、火打ち石、ミスリル豆腐の歯車でできてしまう。できちまうぞ。よし、豆腐マシン筐体に火打ち石2個に、真ん中に魔法回路で、ミスリル豆腐の歯車を2つ。できたー、豆腐パルバライザー。これどういう効果だろう。こっちに置こう。工業化のマシンだもんな。適当にポンと。おお、
なんだこれは、多分粉砕機だと思うんだよな。あ、砂粉砕できない。じゃあ丸石、あ、丸石粉砕したら砂になるはず。だからこれ粉砕機だきっと。さあ来い、来た。豆腐フォースで動く。これはこれはこっちのエネルギーで動くから、そっちのエネルギーとは関係ない。豆腐フォースで動くから、地獄大豆の豆乳のパワーで消費して動くマシンができた。よっしゃ、ちょっとこれ一回解除。やったえい、できたできたできた。これもしかして、え、嘘、動くの超速くなるとか。待って、64個預かりで、普通の速さがこんなものでしょ。これ入れたらどうなるんだ。60、これ多分きっと活性地獄豆腐が入るスロットだと思うんだけど。あ、そうだ、入った。いきますよ、これ多分一瞬かもしれない。ほい、はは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 、早っ、マジか。これうわ、溶けるようになくなった。でもこんなのもう全然、これやっと54個とか、今やさっき仕掛けといてやっと54個になってるけど、いやこれ仕掛けたら、あららららら ら大変なことになってる。まあ結構エネルギーも消費するされるんだろうけども、まあ、あ、なんか綺麗これ綺麗だな、ピンク色で。終わっちゃった、54個は、やばこれ。まあ、64個使うから、まあ、こっちに64個入れといて、豆腐入力フォースこっち入ってるでしょ。そうなるとこれ取って、これこっちに入れちゃおう。もう入りだした、よし。でこっちに、おお、ずっと自動で、半自動で作ってるからね、活性地獄豆腐は。これここにポーンと入れとけばもう早いわけですね。あ、もう全然早い。できた。これでもあっちの粉砕機使わないわ。だってエネルギーがただの地獄大豆豆乳だもん、こっち。まああっちはソーラーパワーで動くけど、こっちの方が全然早い。でもきっとこれも、ここのスロットにアップグレードパーツっていうのを入れると、どんどんカスタマイズされてって、出来上がりが早くなったりとかするらしいけど。うわー、いいね、これ。こりゃーいいね。よいしょ。ちょっと鶏さんも増やそう。お、増えた。おお、卵超増えてる。いいぞ。きゃー、楽しい。やっと豆腐クラフトの、その豆腐工業の初めて作ったマシンが手に入った。これ豆腐ファクトリーっていうのを入れてないとできないマシンですね。おお、粉砕機、豆腐クラフトバージョンの粉砕機ができた。よし、まあこっちはこっちでソーラーパワーで動くし、アップグレードパーツで強くなったりするんだろうけど。でここら辺もちょっとやるためには、なんだろう、金属な、何が必要なんだろう。これのこれ、これこのこれ、どうやってできるの、これ。ゴールド、クラッシュドゴールドオーレから、これか、ワッシングプラント、洗浄洗うやつ。ここら辺のメカちょっと作る必要があるかも。この2つ、サーマルなんちゃらやと、この2つがね、作る必要がありそうですね。これで銀ができたり、金を加工したり、金と銀を加工しないとダメみたいなんだけど、多分豆腐コンパクターはこれ圧縮機ですね、きっと。粉砕と圧縮機があるっていうことは、これあれか、ダイヤも作れるのか、豆腐クラフトの方で。おお、それは楽しみ。とりあえず金と銀の加工しなくちゃいけないから、ここら辺のメカをちょっと作って、で1回できればもう豆腐コンパクターを作っちゃえばいいのかな。これかな、豆腐パルバライザー作ったから豆腐コンパクターっていうのを作って、なんだこれ、
スクラップボックス、なんだなんかわかんないの出てきた、あとこの豆腐コンパクターっていうのをじゃあ作っていこうかな次回は。よし、おお、なんか IC2 と豆腐クラフトがなんかつながったね、また。おお、面白い面白い。では今回はこんな感じで終わります。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録はこちら、この動画の続きが見たい方はこちら、そしてお菓子作りやアウトドアに挑戦している動画チャンネルもありますので、こちらもぜひチェックしてみてください。では次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。